柳家さんのすけの豆さを鍛える場所ポッドキャスティングだはいどうも、皆さんこんにちは、落語カフェの青木でございます。皆さんこんにちは、柳家さんのすけの姪っ子弟子の柳亭小道でございます。天丼でーす。ですね、今日は、なんと初の、はい、三之助さんがいない収録、あ、天丼さんがね、もう暴走してますよ、もう。いつもはほら、兄弟子がいるとね、おとなしいですけれども、はい、普段はこんな感じです。はい、で、今日はですね、バレンタインデー、はい、2月14日の落語カフェの歌謡会の打ち上げでございます。Yes. 先週、まあ先々週、これいつ放送になるか分かんないんですけれども、はい、どうも三之助さんが、なんかちょっと声帯を痛めてるってことと、あとはね、はい、今月は東京にほとんどいないということで、寄りついてないと。すげえな。ねえ、本当にあのね、北海道芸人とかね、はい、ほら、福岡タレントみたいな、そういうね、そういうことも視野に入れてる男ですよ、あの男は。はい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 。ねえ、で飛行機が大好きですから、はい、もう呼ばれるとどこでも行きますから、はい、あのギャラよりもあれですからね、スーパーシートにしてくれと、そっちのグレード上げてくれって言ってる男ですから。 SS の男、はいはい、で、相変わらずいるのはゆいちゃんと島村でございます。どうぞ。やい、こんばんは、渡辺です。ゆいちゃんも、まあ、相変わらずね、相変わらずまとまりもない感じですが、今小宮さんがゆいちゃん渡辺って言うんだって言ってましたけど、渡辺ゆいですよ。ちなみに天丼さんは何太蔵でしたっけ？なんで俺の本名？太蔵なんですか？太蔵ですよ。天丼さんもうちょっと近づいてください。そうですよ。はい。それでね、今日はまあちょっとね、試験的にこうやってみようかと、我々だけで。これ三之助さんも知りませんからね。これ撮ってるのは、はい、リサ言ってませんから。でこれをいきなり送りつけてやろうかと。で編集はもう一切させません。はい。だからしない感じで。はい。ええ、分かりました。だからね、絶対あれですよ、放送禁止用語はダメです。分かりました。ね、高慢とかそういうのはダメですからね。下品なこと言っちゃダメですよ。無駄な発言も慎むんだもん。ダメですよ。天童さんもね、今日の2席目の落語みたいなこと言っちゃ絶対ダメですよ。今日ね、もう本当放送できないようなこと連発してましたけどね、講座で。バレンタインデーに来た、客をね、もうぶん殴って返すみたいな、そんな感じのね、魂の講座でしたね。でもあれ、モデルが私だっつんで、私もぶん殴られたから。あ、そうなんですよね。なんか愛と、達也、ね、どっかで聞いたようなカップルでした。そうでした。はい。で、歌謡会ですけれども、ざっくりと申しましょうかね。2月の来週の歌謡会はね、古仙さんと菊六さんですかね。はい。2月の、それでその 最終週が誰だい？三之助さんと、ほら、ゆいちゃんが油断してるでしょ、今ね、持ってきたら3月のやつ持ってきちゃってるからね。2月のね、最終週、はい。誰だっけな、はい、長田さんと、三之助さんですね。この組み合わせはあれですね、第1回歌謡会の2人ですよ。はい。はい、ここね、顔付け小道としては、はい、三之助兄さんが2回続くんですけど、ね、そうそう。ちなみにね、この歌謡界の顔付け、まあ、つまり番組を作ってるのは小道さんなんですね。これは大変、うん、大変です、うん、でちなみに今日天童さんが講座で言ってたんですけども、はい、小道が番組を作ってくれてると、はい、これはもうありがたいと。だけどもなぜか俺、小道とは1年ぶりに会ったんだ。でその前、俺を避けてるとしか思えないと、この番組この番組さ、さっきからイエーイしか言わないから。でもね、その前にね、5ヶ月に3回ぐらい会ってるんですよね、ここで。だから、ああ、そうなんだ。そう、あるいは6ヶ月に3回ぐらい続けて、天丼小道。なるほどね。天丼小道、ポン。じゃあ、どんどんやってた時期があったから、しばらく空いたということで、まあ、タイはないと。はい。ないないない。で、もう一回2月の、歌謡会のスケジュール、ゆうちゃんに言ってもらいましょうか。はい、2月の21日の歌謡会が古仙師匠と菊六さん。お、なんかこれもモテモテコンビですよ。モテモテ、はいはい、で最終週28日の歌謡会が三之助師匠と長田さんです。はい、これモテモテかどうかわからないコンビですよ。ある意味ね、ある意味モテモテの部分ありますけれども、どういう人にモテモテかあんまり言えない感じのモテモテですよ。それ僕も入ってますけどね、そこに。はい、ということで歌謡会お楽しみくださいませ。
多分あれでしょうね、なんか変な音楽が入るでしょうね、ジョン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 入ってんですかってことは聞いてないけどバレちゃいますよ。ほんとあんた失礼、天丼さんだって聞いたんですよ2回ぐらいは。はいはい、でまずですね、貢ぎ物というかね、差し入れがあります、はい、これね、千葉さんね、いつもいろいろなね、差し入れうまい棒死ぬほどくれたりなんかしてね、はい、みんなでお腹をたっぷり潤わしておりますが、千葉さんがまたくれて、これなんですか、これアトム、あ、クリマンアトム、すごいですよこれ。クリマンジュの顔がちょっと鉄腕アトムで、横田ちゃんが見た瞬間にうわーもうかわいい、これ食べられないっつってたの、島村が速攻で食ってました。2つにバクって割って、どうですか、美味しいですか。美味しかったです。あ、美味しかったですね、これ食べてね。はい、どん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 食べましょうよ。ウランちゃんに似てますよね。そうこれウランちゃんなのなんていう風に言ってましたけれども、ねえ、ウランちゃんですよ。ウランちゃん。ねえ、下手するとウランなんかもう20年後、下手すると20年後ぐらい放送禁止用語になっちゃうかもしれません。ウランなんかね、危なくてね。そうですね。はい。これ何ですか、お菓子どころ青柳ってところのね、ちゃんと手塚プロダクションって書いてありますから、許可取ってるんですよね。まあ、許可取ってない場合はありえませんけどね。ねえ、これはね、賞味期限が一応2月のあと1週間ぐらいですかね、はい、ということでもういただかないとということでいただきます。三之助くんは食べられませんが、ごめんなさい、みんなでいただきます。青い柳、いただきます。おいしい。結構さっぱりしてますね。千葉さん、ありがとうございます。神様だったらしいですよ。はい、ありがとうございます。それでね、まだまだいただいておりますよ。いつものね、チズちゃんと先ねえからは皆さんで食べてくださいと言ってチョコレートいただきました。これでも私が個人的にバレンタインをもらったという気持ちで私はいただいておりますので、これ誰にもあげません。はい、ね、であとね、トピックスありますよ。あと三之助さんもなんか三之助さんで、もらったらしいですけどね、差し入れを、このポッドキャストの。ありがとうございます。すいません、そちらはなんか賞味期限が長いので今度の収録に持っていくとのことです。はい、で小見さんからも今日ね、はい、皆さんにって言ってね、これあれでしょ、三之助さんのポッドキャストに、はい、あてのバレンタインチョコでしょこれ。そう言いましたっけ。じゃあそれでいいですか。いただきましたよ、三之助さんの分は食べちゃいますけれども、まあこれ可愛らしいね、チョコレートね、もうなんか真っ白なホワイトチョコレートからボンボンからね、なんかインド人のターバンみたいな、こう可愛らしいのがたくさんありますよ。ターバンつった瞬間に天丼さんがちょっと、だ天丼さんこれね、食べて一口レポーターになったつもりでちょっとお願いします。はい、じゃあインド人のターバンみたいな、絶対なんか言っちゃえ。はいはい、あ、何で3円だから。うん、さあどうですか。うんこみたい。まあね、これチョコレート食ってうんこみたい。まあね、ほんと気の利いた小学生でも言わないよ。うんこみたい。3歳の小学生だった。ちなみに天丼さん、僕名誉のために言っときますけども、一滴も飲んでません今日。そうなんですよね。一滴も飲んでませんからね。それでですね、はい、いつも曲を、かけてますけれども、八五郎、エレジーっていう、小見さんと天丼さん、これ知らないと思いますけれども、僕がなんか一回いい加減なメロディーで酒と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 って歌を歌ってたんですよね。タイトル酒って言うんですけど。そしたらこれをモチーフにして俺が気に入ったんで曲を作ってくれるって言って、自分で作詞作曲して送ってくるね、栃木県の頭のおかしいアトルちゃんっていう人がいるんですよ。でその人から、メール来てます、はい、ちょっと読み上げます。三之助師匠、青木さん、ゆいちゃん、その他の方々こんばんは、栃木のアトルです。今その他の方々の天皇さんがいい反応しましたよ。島村もその他ですよね。はいはい、栃木のアトルです。12月から仕事が忙しくポッドキャストを聞くくらいに恵まれなかった。あ、これいつでも聞けるからね、これね、忙しくてもね、これダウンロードできるんだから。長らく時間が止まっておりました。先日溜まった分の放送を聞かせていただきました。毎回八五郎エレジーが流れるたびに薄ら笑いを噛み殺しております。某文化ホニャララ放送の深夜のアイドル番組のパワープレイみたいにです。それにしても青木さん、リスナーの一人である私に栃木の気違い、頭がおかしい、普通じゃない等々の、数えるほどしかお会いしてないのにどうなってるんですかと。まあおおよそ間違ってませんが、まあ印象通りかなと自負しておりますが、まあいいでしょうと。ででもおしゃれっぽくてちょっとモテそう的な発言は大間違い、きっとモテないでしょうね。
やっぱりでもおしゃれだったよね。はい、アドルちゃん背も高くて、なんかあのラルフローレンかなんかのかっこいいの着て、多分あのルックスでモテないってことは本当にもう頭がおかしいんでしょうね。性格が悪いとしか思えないですよね。見た目かっこいいんですから。はい、はい、よくね、可愛くてね、可愛い子でモテるでしょうって言うと、いや全然モテないんですって言ってる女の子いるじゃないですか、はい、だったらすんげえ性格悪いんだなお前って言ってやってください今度。ね、うまいですね。で本当に言ってたけど、あの実際に僕の友達が全然モテないんですって言ってるのを見て、沖縄のオカマがじゃああんたすんごい性格がブサイクなんじゃないのって言ってましたからね。気持ちがいいですね、それ、ということですね。それでね、まあ三之助師匠も青木さんも放送を聞いた方々からアトルちゃんって誰と聞かれるとおっしゃってましたが、自分のパーソナルな部分をお話しすると1ヶ月分の放送に相当してしまうかと思いますので、こういろいろあれなんでしょうね。いろんな前科がね、多分まあね、いろいろ入ってたんでしょうね。黒羽から始まってね、府中までね、何回も行ったんでしょう。はい、で、また送った CD の中にカラオケ用のテイクが入ってますので、三之助師匠、恐縮ではありますが一度歌っていただけたら幸いです。でこれ後であの聞けますから、小道さんと天童さんにも聞いていただいてね、はい、で小道さんもね、もし小道さんが歌が上手いのよ。いやもうね、え天丼さんはなんかイメージ的にめちゃめちゃ下手ですけども、どうなんですか。え、天丼さんって歌歌ってるのそういえば聞いたことないな。どうなん、カラオケとかは行かない。全然行かない。もう、ね、行く。え、カラオケでなんかあのカラオケで後輩に灰皿投げられてませんでした。投げられたよ俺。まあよく投げられるから、カラオケでか分かんない。後輩のあのケコンテティオリンさんと一緒に。あらやめて。灰皿じゃなくてあのあれですよ。あのメニューを刺す鉄の硬いやつ。あれ痛いですよあれ。あれ当たってないっす、もうちょっとで顔面だったという。あれそうですね。だったらまあ死んじゃうな。死んじゃう死んじゃう。なんで死んじゃうもん投げたんだから分かんない。まあね、いろいろね、まあまあそんなカラオケに全然行かない天丼さんですけれども、まあこの八五郎エレジー。また仕事のスケジュールが調整できた時には落語カフェにお邪魔させていただきます。その時は青木さんなんかご一緒してくださいってズーズーしいこと書いてありますけど。はい、PS 馬吉さんが曲紹介八五郎エナジー、笑いました。八五郎エナジーって言ってたの間違えてね、うん、少年隊の仮面武道会を仮面ライダーと紹介した若大将のようでした。結構古いテレビ見てますねこの人ね。意外といい年かもしれないですよね。今後馬吉さんにお会いできる機会がありましたら、僕は幸せだなと言ってください。もう 何を言ってんだかほとんど分かりませんね。打分長文失礼いたしましたということで、あのメッセージいただいております。まあ、エレジーって何ですか。八五郎エレジーっていうね、エレジーってのは何ですかね。今調べてみましょうか。はい、なんとか歌っていうののジャンルだ、バンカだとかほら演歌だとかあるんでしょ。はい、そのエレジーは何、湯の町エレジーみたいなのありますからね。なんかそういう種類じゃないですか。ちょっと僕もね、こうそう言われてみれば分かりませんけど、英語じゃないんですか。小見さんほら一時なんか外人目指してたってね。外人目指してました。なんか将来の希望のところにアメリカ人とか。アメリカ人、そうです。大きくなったらアメリカ人。ねえ、どうだったんですかアメリカ人っていうのは。実際にアメリカでちょっと行ってたこともあるわけでしょ。そうです、アメリカ人と友達に、うん、ちょっと今話してる最中でなんかやる気なくなってきました、ね、アメリカについて語るやる気なくなっちゃったよ。だからもうね、一躍ね、もうこんなとこにはいらんないと、私はこんな小さい器じゃないって埼玉を出て。埼玉じゃないですよ、東村山。東村山、ごめんなさい、東村山。あれ天童さんもそこら辺でしたよね。ただし、ただし、ただし、そうだそうだ、テネシー。え、ただしから、ただしからテネシー。テネシー、テネシー、テネシー。そう、それで東村山出てアメリカに行って、で帰ってきたのが住吉かなんかだったんですよ。江東区かなんか帰ってきちゃったという、まあね、スケールが大きいのか小さいのかわからない感じですけれども、はい、エレジー何でしたか。エレジーとは悲しみを歌った詩などの文学楽曲、日本語では悲歌、哀歌、挽歌などと訳されます。ほらやっぱり挽歌だったじゃないですか。なんだ、そういうことです。さっき自信持って言っときゃよかったですね。バンカ、そうそう、ニシンはどこへ行ったやらみたいな感じですよ。ね、あれ何でしたっけ、あれは石狩バンカでしたっけ。石狩バンカ、そう、そんな感じですね。今日はこれからですね、三之助エピソード大会と。これ本人がいるとなかなかね、言えないこともあるし、あれですので、ちょっと三之助さんとこういうエピソードがあったってことを、ちょっと紹介していきますので、よろしくお願いします。いやいやいや、
では、三之助エピソードのこれはもう三之助評論家と言っても過言ではないぐらい、三之助さんのこのいろいろな素顔を見てます。で、三之助さんの真打ち昇進の時には、もう毎日お手伝いですかね、まあ、番頭さん的な、役をロベーさんと2人でこなした竜亭小道さんでございます。ね、三之助兄さんね、まずね一言で言うと、まあなかなかね、彼の場合は一言で言えるようなね、そんなあの単純なものではないんですけども、一言で言うとどんな方ですかね。何でも知っています。あ、確かに最近ね、あの三之助の何でも知ってるコーナーっていうのがあってね。あ、そうなんですか。何でも知ってるんですよ。何でも答える、何でも知ってるんですよ。で、驚いたのが、あの三之助兄さんって別に野球やったことないと思うんですよ。ところがもともとスポーティーなタイプじゃないですよ。ないと思うんですよ、我々ほら野球チームあるじゃないですか。野球部あるんですよ。野球部ね、落語協会の三遊亭早期以下、まあ、精鋭が集まってますよ。集まってやってるんですよ、それでなんかどっかの落語会で、私が野球やってるんですよみたいな話になった時に、三之助兄さんが我が野球チームRについてペラペラペラって始まったんですよ。なんでいないのに知ってんだっていうのは、ね、やっぱ知ってんだね。何でも知ってんですよ。何でも知ってんですよ、私が知っている以上に知ってんですよ。でそれあなたが知らないんじゃないですか。知らなかった。小道さんね、あのね、リアクションだけ大きくて何も別に感動してないってさっきから言われてますけどね。声だけ大きいみたいな。声だけ大きい。顔がね、なんかこういう顔すりゃ、なんか感動してるみたいな。まあね、今あの全然放送なんで全く顔は伝わりませんけど。やっちゃった。そう、三之助さん何でも知っています。なんか三之助さんの面白いエピソードありますか。あのですね、あんまりね、失敗とかない男なんだよね。そうなのよ。失言も少ないしね。そうなんで、ね、いつも言うのがね、小見さんがいつもよく言ってるのが、とにかく私の知ってるあの話し家の中でも、まあ、私に近い年代では上の方は知らないけども一番頭がいいつ。そうなんですよ。でね、その言う通りにしてまずしくじらない、まず間違えないんですよ、で間違えるかもしれないところをこう危ういところ行くときは、こうするとこうなっちゃうな、こうするとこうなっちゃうからなって全部こう全部についてあのこっち行っちゃらこうなるぞ、こっち行ったらこうなるぞっていうのをあらかじめ教えてくれるんで。あ、なるほどね。で途中でもう迷ったときにはこういうときはこうするしかないぞみたいな、まあ今の仕方話がないのでね。そうそう、あの、まあ、まあこういったらこういったら最終的にあの一番印象に残ったのがコップ倒した音だと思うんですけど。興奮しないでね。そう興奮し、あとつけをガタガタやらないようにね。全部入っちゃいますからね。はい、大丈夫ですかね、これ。ね。そうなんですよ。だからね、言う通りにしときゃまずしくじらねんですよね。あ、おい、一回ほら。何？一回ほら、ここで。何？どうしたの？一回ここでその、ポッドキャスティングをみんなで30分ペラペラやって、撮れましたって撮れてなかったってこと。ああ、あったあった。あれぐらいだね。あれぐらい。あれはね、本当に嬉しかった。あ、逆にね。失敗見たりと。本当にあの世紀の瞬間見ちゃったみたいな。そう見ました。なるほど。あれ僕あの後の収録完全に僕ふてくされてましたけど。はい、そうですよ、そうで私5分ぐらいで帰っちゃったし、はい、で天童さん置いときまして、ゆいちゃんなんか三之助さんのあれありますか。なんか一番好きなエピソードっていうですか、はい、私は青木さんがいつもポッドキャストで言ってる、あのお湯が残り少なくなった画家を聞いて、ね、もうすぐツボにはまって笑っちゃう三之助師匠が一番好きです。あのポットが最後のお湯がなくなった後のふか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 って音あるじゃないですか。ふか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 、あれを言うと、あ、小見さんもなんか笑ってます。小見さんも笑ってますけど、あのふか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 って言うと三之助さんが死ぬほど笑っちゃうんですよ。そうなんですよ。で、うま吉さんがあれを見て俺三之助兄さん好きになったんだな。そう、こんなとこにね、ツボがあんのかと。すごい。前もっと上手かったじゃん、青木さん、それ。そうですか。もっと上手かった。三之助兄さんがね、するものの生まれの中で、最高に面白いなってあるんですよ。木久扇師匠の笑い方って最高に面白い。どういう？くさい、私できない。私がやると、なんかそれで三之助さん。ちょっと今天童さん頭抱えてましたけど。最高のおかしいです。これぜひやってもらって。あともう一つね、三之助さんの。
でも、もうちょっとおかしくなっちゃいましたよ、小道さんが。おかしくなっちゃいましたけど、けれどもね、おかしくなっちゃいましたけれども、はい、はいはいはい、なにわ節からホーミーへ移る歌いがあるんですよ。あー、なるほど、なるほど、最高のおかしい。あの、なにわ節で、あん、あん、あんみたいなのから、えーっていう、なにわ何して、なんとやるでもそれでホーミーの音が出ればいいですけど、出んの、出んの、出んだ、何でも知ってるから、何でも知ってるから、何でもできるからね、あれでも、もう腹がよじれるかと思った。何でも、北はウルグアイから南はパラグアイまでね、全部知ってるから。それそれそれ、すごいわ。そう、今日南北千住南千住言おうと思って噛みましたね。そね、あそこで噛んだことなかった、これあれなんですかね、北は北千住から南は南千住までっていうの、はい、これやっぱり東京以外で受けないんですかね。受けないと思いますよ。あのジャクジャク師匠がね、はい、あれをやってたんですよ、何でしたっけ、阿弥陀池、こちらでは新聞記事ですよね、はいはい、あそこで何でしたっけ、重曹が出てくるの、柔道で重曹でって言った瞬間にプッて東京で笑い出た時に、あれここ受けるんですか、なんかちょっと勇気湧いてきたなって言ってたんですよ。誰も知らないですよ、重曹っていう土地を、土地を昔は、はい、でも今みんな知ってんですよ。で西宮って言っただけで受けたりするわけですよ、うん、で北千住と南千住ってどのぐらいちなみに小道さんは、東村山市ですよね、はい、一応東京都ですよね。東京都です。一応っていうのも失礼ですけども、はい、北千住っていつ頃知りました。北千住とか話し家になってからじゃないですか北千住、ね、南千住で平井もそうでしょ平井もね。そうです、そうです、平井はね、すごいですよ。ほとんど誰も知らないんですけど、落語家は全員知ってるというね、遠藤師匠が住んでますからね、天童さん、北千住っていつ頃知りました。でも、小中学校ですよ。あ、やっぱりそのぐらい。でも小中学校に知ってんの。ひょうきん族でやってた、はい、あのたけしさんが北千住丸ごとハウマチってね、北千住駅前の、キャバレーニューヨークというお店で水割り2杯 と、フルーツ1つ食べました。いくらでしょうっていうので答え有り金全部でしたけどね、そういうのやってましたよ。まあそんな話どうでもいいですよ。でゆいちゃんは、そのなんていうんですか、あの壺にはまった時の笑いが可愛いと、ね、じゃあ島村さんはどうでしょう。好きなところが、はい、あの飛行機の、はい、シートベルトの、うん、ベルトをしてきたことがあって、それ好きだったあっそう、結構見てるね女の人はね、ファッション。あと、うん、あのカバンも、うん、あれ、あのパイロットが持つやつでしょ、うん、あれかっこいいですよね。あれ、あれ、あれ、どこで売ってんだろうと思ったらね。いや、ほんとね、ほんとね、三之助さんはね、独特、うん、うん、独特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 カフカフカフ何天皇さんが今度バカ笑いドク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 こいつなドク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 こいつなんまあ何でもいいんですよね、何でもいいんですけれども、はい、ね、ほんとね、なんかあのなんていうんですか、自分の好きな飛行機とかそういういわゆるちょっと普通の人では思いつかないようなね、非常にドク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 なんだかわかんないですけど、ドクドクドク、口にしてみると楽しい。そういうところがやっぱりあの島村の心に引っかかるわけね。引っかかる、大好きですもん。あ、好きなんだ、はい、やっぱりね、やっぱり人を引っかかるんだよね、そういうところで、うわ面白いなと思って、そのポイント大切ですよ。そうですね、はい、天童さんも引っかかりますもん、このな、あ、前髪がまたちょっと上がってきたなみたいな、進行してんのかな病気がみたいなね。まあ僕はね、もうね、はい、あの付き合い長いしね、いろいろありますけれどもね、やっぱり三之助さんがね一番あれなのはね、あの切れてんの見たことない。あ、そう、そこがやっぱり三之助の一番偉大なとこだなと思うのね。そうですね、普通だったらでね、ちょっとね、あのこれはムッとするなと思うような場面も何回かあるんですよ、一緒にいたところで。だけど、あの、あ、そうだね、しょうがねえなとか、なんとか、まあ、突き当たりまで行っちゃうからね、もうしょうがねえ、あと店員が失礼なこと言った時でも、あ、しょうがねえよ、なんかあれなんだからって忙しいんだろうみたいな、意外にこう、あの、ちょっとね、あの、おおらかなの ね、 そうですね、ちょっと人間の器がでかいんじゃないかと思う。あの広めで、あの三之助さん の、 あのお客様にあつらえてもらった羽織がシワシワになった時もね、怒ってなかった。あ、そう、だから意外とピリピリ感ないんだよね。ないんですよ。あ、まあ番頭の私が言っちゃいけないけどなったじゃん、まあね、お前がしたじゃあだからね、なんかまあちょっとね、前座さんも言い訳したんですよね、まあ、あれはも
そうだ、一番ね、僕がやっぱり付き合っていて、柳家さんの助と青木として付き合っていて、今ちょっとね、あの申し訳ないけど、ぶっしゃいましたけど、ぶっしゃいましたけれども、まあ、三之助さんのいいところは、まああれですね、ゲップが出ないところでしたよね。何でしたっけ？ゲップ出ない。うん、ゲップで物を買わないこと。ね、そういう、まあでもあの人はあれですよ。とにかく常にね、常に、ある意味マイペースなのかもしれないけれども、もうだってこの前このポッドキャストにダンシュン師匠が出た時も兄さんねあのって普通に喋ってましたからね、だから誰相手にでもマイペースでやりながらも失礼にならないし、なんて言うんですかね、あの孔子のね、あの心のこうあの思い向くままにやるけれどもノリをこいつじゃないですけど、意外とあの収まってる人だね。そうですね、偉いですよね、そういうところは。でお客様にもねすごく丁寧に接してますよ。そうですね、ピリピリ感がない、ほらすごいですよ、もうあのピリピリ感満載の三遊亭天丼さんにこれからエピソードなんでだ、俺だってないよ。もう言ってましたよ、長太さんがずっとね楽屋でね天丼さんに、どうせお前の客ばっかりだろ、俺何すりゃいいんだ、やることねえよって言って腕の同じところをずっと殴り込んでって、で最初は全然痛くないんだけど終わり頃になるとじわっと痛いって言ってました。ボディーブロー天丼、はいはいはい、どうせお前のお客さんばっかりだろみたいな、みんなに言ってんすよ、みんなに言ってんすよ、組む人みんなに、そうそうそう、私、はい、お前の客ばっかりだろ、お前のこと見てトローンとしてる、お前なんか恰幅のいい紳士ばっかりだろそうだろ、チョーターみたいなお前のこと潤んだ目で見てる恰幅の紳士ばっかりじゃないだろ、まあ、2回も言いましたけれど、なんかなぜか押しましたけども、でそこで、天丼さんに三之助さんの思い出を語っていただきましょう。今ちょっと軽く噛みましたけど、ではあの改めてね、改めて仕切り直してこれから語っていただきます。天童さんお願いします。え、何よ、だから何、三之助さんの思い出、エピソード、はい、エピソードですね、はい、ないということでまた来週。手の下ろし金、ああ
おもん見返り柳酒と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 涙あふれ出す女夜が明けるのならばいっそ明けガラス酒と酒と酒